よよろしいですか？し。いいよ。やってこう。はい。じゃあシャッフルで。おーい。マシンガンシャッフルとかできないのが申し訳ないね。俺なんかあれやで、このめっちゃギリギリのとこしか映ってないからね。なるほどね。小さいウェブカメラやから。よかった。ああ、じゃあ今度君のとこにでっかいウェブカメラを設置しながらね。だからまあ、その辺はちょっと考えなあかんよね。なるほどね。うん。やっぱね、最高なのは、君のとこと俺のとこが、こうあれやな、フィールドが半分になってきて、地続きにちゃんとなってるとこが辛いね。いいよね。なってればいいよね。あ、それね、調整できるんよ。なるほどね。うん。ついでにとこ、このマップあるやんか、白いやつ。うん。これ100均のマップやからな。へえ。これな、100均のランチョンマットってこういうのがあんねんか。あ、あるある。うん、あれの裏側。へえ。で見えやすいの、これ。なるほど。綺麗に見えるやろ。見える。というわけでね、今、あれですよ、マットはこっち押しですよ、僕は。家でやる場合は。よいしょ。見え方が違うからね。うんうん。うん。そうやね。さ、俺なんかあれで、これ固まったやで。てる。最小って書いてある。うん。じゃあ、これね、あれね、うん。聞いて、ヤフオクね、出そうとしたらね、うん。うん。もう最小サイズ超えるとね、うん。怒られるんよ。もっと大き誰に？くしてくださいって言われんねん。ああ、でも大き写真くするかなんかを。と重量上がるから重量。だけどやりたくないんやけど、でも怒られるからしゃあないって。あ、G なった。どうぞ。でもさ、今いい時代になったよな。お前で。普通にさ、マットとか置いてあるからさ、うん。これ普通にカードマットで十分使えるぞっていうレベルのやつがいっぱいあんねんから。これにさ、印刷したら普通にカードマット作れるからな。うん。思わず、3000、4000出して買ってた俺ってなんなんやろとか思うよ。しゃあ、いけるよ。あ、俺も OK です。はい。2、4、6枚。あ、微妙やけど。まあいいや。G 字5が一番怖いよ。じゃんけんぽん。はい。はい。どうぞ。じゃあ G 俺セパーやったから。ットで。ちょはい。っと待ってよ。2、4、5やから。ここはエンドで。よかった。ガンダムファイトレディーゴーって言うのかなと思った。あ、言わなあかんか。うわー、えー、じゃあ、紫 G セットで。はい。はい、コスト1払います。おい。はい、スピードキング。早いはい、コスト1わ払って。はい、3点ダメージ。はい。はい、じゃあエンドで。はい。よいしょ。だろ。マジでマジでこれいろいろとダメなんじゃね。まあいいや。ちょっと待ってね。ひとまずボール出すね。はい、どうぞ。さすがボールを愛する男やね。だってこれ送って、これだってし白青でボールのデて、ッキ作っとったもんな、お前。え覚えてない？白青でシードのユニットでうん、1点ダメージ与えたら、なんか攻撃力が1増すかなんかのデッキで、うん。で、量産化の成功かなんかで使って、ボールを延々出しまくって、なんかね、作ってた気がする。アナハイムエレクト超ロニ肝とかクス持って見てた。なんかそんなんやってたね。うん。よいしょ。青に巻いて書いてあったらいっぱい使うんですよとかわけわからんこと言ってて。救護しらい2ドロー。あかんわ。ガンキャノンでターンエンド。エンド時ワンドロー。どうぞ。なんなの？うん、あ、青地2枚ね。オッケー。はい。うん。リロール。ワンドロはい、どうぞ。ー。G セット、青 G セット。はい、コスト1払います。は赤発生。い、はい、内部調査セット。はい。はい。救護士ら使っていいかな？どうぞ。はい。じゃあ2枚引きます。3枚なんでね。はい。オッケー。はい、じゃあここまでで、コスト、そうか、青 G 発生してないのか、赤 G 発生か。2、4、5。オッケー。じゃあこれでエンドで。はい。はい、ドロー。ピあ、起こさな、起こさな。G セット、はい。特権カット9号。はい、どうぞ。え、え、どうぞ。俺、どんな引き弱いね。
ボール。好きやな。もう今度、君の誕生日のボールのプレゼント、ボールのプラモを作ってプレゼントしようか。内マスターグレード内調で割る、内調で割るわ、それ。これ内調でなる割る、周辺計画で内調割るわ。じゃあ、内部調査で。はーい。これいらんな。はい。はい、ガンキャノン使います。はい、どうぞ。戦闘フェーズアタックで3点でお願いしまはい、す。君さん。はい。エンド時ワンドロー。はいどうぞ。いろいろワンドロはー。まあ、これでなんとかなるんじゃないですか。紫 G セット。ーい。アナハイムエレクトロニクスセット。おーい。青葉って、おーい。ガンダム。へい、どうぞ。あのガンダムつらいな。あのガンダム辛いなって、金もガンダムって言っちゃう。それはそうなんですけれどもね。30のおっさんが可愛くぶってんのキモいだけやと。うん、そうだね。ちょっと痛いやつやる。オッケー。あ、どうしました？今すごいことに気がついた。うん。これライブ配信のね、タイトルの名前がファイナルファンタジー14テストって書いてあるんだけど、絶対違う頭がやろ。悪いんですか？頭がいかれてるんですか？ファイナルファンタジーじゃないですよ。ポストに払ってリロードを起こしますよ。はい。はい、どうぞ。これと、これと。はい。じゃあ、高機動3点ダメージ。地球3点、宇宙 3点、速攻で。はい、6点。はい、じゃあ、エンドで。はーい。リロール。ドロー G。V 作、うん、カット9号。はい、どうぞ。9号2ドロ赤のくせにカウンター入ってないからね、これ。これユニコーンしかないんちゃうん。どうぞ。1コステンか。これ何持ってきたら勝てんの？ユニコーンやろ。ユニコーンでまた箱詰めすんの？デストロイモードじゃないの？デストロイ持って本的入ってない。ごめん、サレンダーでいい？あれライブ配信しょっぱなサレンダーっすか？いやだってさ、手札にガンキャノンもいるんだぜ、全部。どういうことだ？怒ってる。怒ってはります。あの方、ライブ配信なのに。じゃあ、もう一戦行きましょうか。ガンダムってなるやんね、そんなね。回れば強いんですけどね、このデッキも。うん。あ、視聴者数1ってこれ俺やな、絶対。君やね。いや、どういう状況なんかなと思って見てるから今。なるほどね。大体やねんけど、20秒から30秒遅れで配信されてる。なるほど、なるほど。ざっくり言うと。ただ、うん、どっちもが遅いから、言ったら、なんていうかな、その、向こうのメッセージとかを受けて返答するやったらちょっと遅いんやけど、まあ、ここの話でいくと、ペースは一緒やから、どっちも30秒遅れみたいになってるから、まあまあ、割とうまいこといくっていう。なるほど。じゃあ、これがラストで、ワンセットなんでね。君が勝ったら、もうワンセット。もう1セットかな。俺が勝ったらこれで終了ですね。ランダムウォー。はい。事故ってるね。実況してみた。G 変更で。ちょっと待ってーな。どうしました？いいよ。いや、視聴者増えたらいいんやけど、これ、エオルゼアって書いてもとんだけど、これ、もうにも書いなかった。大丈夫ですか？なんかごめんね、視聴してくれてる人ありがたいんだけど、ごめん、今日エオルゼアじゃないんだっていうのだけ言わなあかんと思うね。ファイナルファンタジーじゃないんですって？そうそう、はい。ごめん。はっきり言うけど詐欺やね。はい。ちょっと新手の詐欺やね。あいつガンダムで人集まらへんから、ファイナルファンタジーにしやがったみたいな。神様に喧嘩売ってるよね、両方の。絶対喧嘩売っとんね。
バンダイとスクエアエニックス的にます。めっちゃ喧嘩売ってると思うよ。よいしょ。あれやね。ファイファンやる詐欺やで。ファイナルファンタジーなんです。いいよ、何回シャッフルしても。俺、G 出てこへんわ。神。赤字もうちょっと押しなあかんな。無理やわ、試しないと。ほら、だって G 合わへんもん、ほら。ほんまや。視聴者さんごめんなさいね、ほんまに。あ、いや、抜けていったから大丈夫。一応大丈夫？ファイナルファンタジーじゃなくてごめんねって言うとかな。ごめんね。そしたら俺はまた朝5時起きですよ。死にそうや。早いなぁ。5時半か6時前に起きるやろ。で、6時半までに用意するやろ。7時前ぐらいに出るやろ。7時半から仕事や。早いなぁ。今日はね、7時半や。労働時間ってなんなんやろ。はい。どっちでもどうぞ。はい、じゃあ行こうかな。はい。G セット。エンドで。はい、アンドローします。はい、G セット。赤字発生。内部調査セット。はい、じゃあエンドで。ドロー。青発生。はい。G セット。出ましたね。どうぞ。北極基地。どうやって出んの？どうやって出んの？青発生。青発生。どうやるの？払ってないよね、そのワンコスト。払ってるよ。払ってたん？ごめん、失礼して。はい、どうぞ。ドローね。はい。エンド時ワンドローで。早いな、おい。エンド時内部調査で。あ、これか。これちょっと欲しいな。リロールワンドロー。はい。じゃあ、G セットで。はい。とりあえずやることないねんな、今んとこ。シーロ。はい、じゃあこれで OK ですよ、どうぞ。ドロー。あれ？これやばいやつじゃね？検信号ですか？え？なんて？何？そして急ごしらえ。1枚だけドロー。何？君またやる詐欺ですか？来い！あ、来たわ。よっしゃ、よかった。すごいですね。いや、あかんな。アナハイムエレクトロニクスは出すんやけど。何このアナハイムエレクトロニクスの使用率の高さ。ガンキャノンは出すんやけど。なんもなくてワンドロー。はい。エンドで。ないんかーい。あ、もうワンコースいる。はい、エンドで。はい、リロール、エンド前に内部調査。いらない。リロール内部調査。はい。これもいらない。あ、ごめんね。じゃあワンドローで。赤 G セット。アナハイムエレクトロニクスセット。はい、どうぞ。アナハイムみんな大好き。みんな大好きアナハイム。はい。汚職企業に赤字発生。はい。はい。サラササイリン。はい、どうぞ。汚職企業。2、3、4、5。はい。ほら、裏取引とかするような企業だからな。クソ企業ですよ。じゃあ、とりあえずこいつのもらって、下へ。じゃあ、もう一回サラササイリンで。はい、どうぞ。1、2、3、4、5。めっちゃ固まっとるの、多分。こっちが欲しいな。はい。じゃあすいません。もう一回サラササイリンで。めっちゃサラササイリンするな。めっちゃサラサさん好きやね。やっぱりさ、双子って燃えるじゃん。あ、そういう流れな。そういう流れな。それやったら双子をおすすめするわ。マジっすか。はい。そして俺事故った。双子ばっかりやで。事故したい。はい、どうぞ。2枚引きます、プロ。ユニット後編だけどどうしたらいいの？ミキ役。はーい。来た。ガンキャノン。ガンキャノン？はい。ガンダムじゃないね。ガンダムじゃない、ガンキャノン。ガンキャノン、はい、どうぞ。はい。青字発生。はい。ガンキャノン。コスに貼ります。はい。じゃあ僕は事故ったんで、そのままエンドで。そうそう。リロール、ドローペ。
なんでやねん。アナハイムエレクトロニクスかな。はい、で北極基地かな。頭おかしいこれね。でガンキャノンか何ガンキャノン反則動画これ。多分。そうなん。やっぱ肩にキャノンがついてるのは男のロマンよね的な。出撃で3点。はい。エンド時ワンドロー。はい。エンド。リロールナイブちょっと。もうこれでいいんじゃね？ワンドロー。はい、どうぞ。ナイブ調査セットしておきます。どうぞ。コスト1あります。スピードキング。はい、どうぞ。リロール。はい。はい。じゃあ、スピードキングとアタックで。高速、高軌道、宇宙。3点でお願いします。はい、じゃあ、ダメハンまでいい？どこで？あんまよくない。はい。1、2、3、4、5、6、7。はい。はい、じゃあ、エンドで。はい、エンド時、ガンキャノンのでリロールで。はい。はい。ドロー。お前ら。アナハイムエレクトロニクス。反則動画じゃないからな。このバーだけ見ると結構すごい。アナハイムエレクトロニクスさん、北極基地3やで。どういうこと？ガンダム。一つ言うていい？そんだけ G でいるんやったら、なんか違うもん入れろや、もう。諦めて。ペーネロペーか。ガンキャノン出てきたけど、もうこれ負けじゃないかな。1、2、3、4コストかな。はい。5コストかな。はい。起こすぜ。何点ダメージ？1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11点でお願いします。はい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、はい。でもこれ、普通にだって次撃たれたら死ぬで。1、2、3、4、5、6、7、8。どこある？聞くお前。リロールナイブ調査。なかった。はい。はい、じゃあリロールします。はい。リロールナイブ調査。はい。もう一回リロールナイブ調査。はい。ワンドロー。はい。おー、何もなかったよ。マジか。うん。じゃあそのまま高軌道でアタック。はい、どうぞ。じゃあダメハンまでいいですか？あんまよくない。どこで。はい。お疲れ様でした。お疲れ様です。反則動画何ガンキャノンとアナハイムの反則動画ですか？いやー、勝てないよいや、ていうか勝てないっていうかガンダム出てねえし。俺出てきてるよ、ほら、ちゃんとガンダムで一体。ああ、高軌道が止められへんかったわけね。そうそう。何これ、ひょっとして俺どこ反則動画なんですか？どこスピキン超かっこいいんだよ。結構強いよ、なんだかんだで。そりゃ。スピキンどこ？うん。俺さ、これにさ、枠1枚やめて、フルバーニア突っ込むかな思ってんけど。いらんじゃん？いるんかな？乾燥ガンダムの。いらんと思う。いらん？ガンダムから乾燥するやつが一回もいいひんっていうね。スピードキングと被る気がすんねんけど、どうかな？だからスピードキング、地球、フルバーニア宇宙ってしたいね。スピードキング地球行けたっけ？いけるよ。あ、そうか。うん。それは、あれかな？でもなんかそこまでするとガンダムじゃなくていいんじゃねってなってこへん？いや、だからガンダムデッキやっちゅう。めっちゃガンダム入ってるやん。大ガンダムにガンダム入ってんねんで。いや、あれかなと思って、セイバーフィッシュとかすんの方が強いんじゃないかなと思って。ふざけんな。わかった。じゃあ今度はセイバーフィッシュのデッキ作ってくるよ。セイバーフィッシュのデッキは作らんねんやで。今度セイバーフィッシュデッキでいいんやろ。じゃあ、両面とかで結構防御できにくいんやからな。じゃあ、再来週のお題はセイバーフィッシュで。マジで。あれ、俺、あれや、ちゃんと買いに行ってくるから、セイバーフィッシュ。売ってるかな？コアブースターでも OK？ コアブースターでも OK やで。とりあえずはあかんな。高軌道ついてないし。ついてないね。セイバーフィッシュやな。とりあえず入れとくってのありかもしれんで。
とりあえずさ、高輝度ついてて、うん、013のやつじゃないと意味がないんで、セーバーフィッシュで。セーバーフィッシュで。とりあえずはヤフオクでセーバーフィッシュ落とすとこからスタートやん。こっちかな。さて、もう12時過ぎてるから寝るか。はい、じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうね、協力。今度またぜひやってください。うん、頑張る。はい、ひとまずそうやね。だから、あとカメラの画質上げたいな。カメラを買うしかないよね。ないよね。じゃあ、西君に献金やな、みんなで。カメラを買うお金を僕にくださいやろ。そうやったらひとまず、あれかな、ヤフオク頑張るっていうのが一つかな。それかまあ、よろしくお願いします。派遣行くとかも一つかもしれんけど。そんな頑張らんでいい。あ、でも仕事はしてた方がいいんちゃう？仕事始まるまでに。うん。ヤフオクが仕事って仕事やけどね、今ね。ヤフオクで飯食えんやったら言うことないけどな。ヤフオクあれやで、この休みの間に230件が500件まで上がったんやで、出品数。すごいな。素晴らしい。おかげさまで今日も CD が2枚ほど売れましてですね。何の CD 売ったん？シンドラーのリスト。だね。知ってる？いや。ユダヤ人のお話やで。寝ていい？おやすみ。あとね、なんかプリンスっていう CD。プリプリね。それ多分違うと思う。違うね。おやすみ。なんかその辺とかが売れた、今日は。了解です。そんな仕入れやってんねんな。知らんかったわ。ユニバの仕入ればっかりは思ってたから。いや、ちょっとあれやねん、これ、親のやつ。あ、なるほどね。親のやつ、親に頼まれて、出しといてって言って。一番びっくりしたのはユダヤの系のやつやな。シンドラーのリストな。いや、名作やで割と。じゃあごめん、おやすみ。トイレ行きたいし。寝るわ。お疲れ。はい。